はい、どうもゆうです。今回はですね、自分自身がですね、ランク5から、ランク1に行く前ですね、だいたい、FIFA22 から始めて、FIFA23 の時にはランク1行ったので、その辺の、どうやって行ったかとか、各ランクでの苦労をどうやって抜けていったかっていうのも含めてですね、話していけたらいいなと思います。ほぼ雑談みたいな感じになるんで、興味ある方は最後まで見ていただけたらいいかなと思います。結構配信してたらですね、どうやって勝てますかとか、そういう質問が多かったので、ちょっと自分の振り返りの意味も込みでですね、そういうランク5からランク1まで何をやっていったかなっていうのを含めてやればいいかなと思ったんで、今回のような、動画にしました。で、自分自身、いつからやってたかっていうと、FIFA22 からですね、ウイイレが e フットボールに切り替わってリリースされたんですけど、そのリリースが失敗ということで半年ぐらい販売が延期されました。で、自分自身もウイイレをずっとやってきてて、自分自身もサッカーもずっとやってて、ウイイレもやって、で、高校ぐらいの時かなに友達からオンラインやろうって言われて、家行かなくてもオンラインで対戦できるからっていうので、そこがきっかけでしたね。で、ウイイレ始めて、で、日本一位のレートになったりとか、いろいろそういうのもあったんですけど、で、ウイイレ22の時に、レートランキングで言うと、日本トップ30ぐらいのランキングでやってましたと。で、自分自身ちょっと海外をずっと行ってて、8年前ぐらいからほんまに年間の半年ぐらいですね、海外ずっと行ってたんですけど、向こう行ってる間やっぱりそんなにゲームができないということで、そんなんもあったので、帰国してる間の僕のこの楽しみがサッカーゲームとか、旅行とか、その趣味の一つとしてあったんで、で、FIFA をやるきっかけとなったのは、そのリリースがずれたんで、次出張行くまでにできないやんってなって FIFA を始めました。で、もう初め何もわからないんで、自分がまず初めにやったことをですね、もうこれも結構動画とかでも言ってるんですけど、動画っていうかライブ配信とかでも言ってるんですけど、まず初心者なんで、まずやり方が全くわかんないんで、どんなことがまず技があるかっていうのを調べました。もうひたすらスキルムーブとか、守備ジョッキとかも含めて基礎的なところから全て調べて、で、動画見て、で、試合やって、で、基礎的な操作を覚えて、で、スキルムーブとかね、そんなすぐにできるわけじゃないんで、別にオフラインとしてはやれると思うんですけど、オンラインで対戦相手がいる中でのもうプレーっていうのはあんまりわからないままやって、大体初めてリビラエリートはすぐ行けました、正直。はい。ウイイレの感覚もあったんで、そのままFIFA に近い部分もあったから、リビライはそこまで苦労しなかったんですけど、CF に関しては初めの方はやっぱりプレーオフたまに敗退したりとか、大体平均が11勝でした。11勝、10勝切ることはなかったかな。11勝から13勝ぐらいをもうずっとですね、もうしばらくの半年ぐらいかな。半年といっても日本でやってる期間でいうと本当にその半分ぐらいなんで3ヶ月ぐらいなんですけど行ってて、でやっぱりその操作をやっていく中でですね、一つ目のポイントとしては先ほど言った動画を見るですね。もう本当これはめちゃくちゃ大事だなと思ってて、まず知らないことにはそのプレーは絶対できないんで、まずどういうプレーの方法でそれができるかっていうのを学ぶっていうのをめちゃくちゃやりました。はい。で、まず操作を覚えると。動画見て操作を覚える。でも実際にそれ見ただけでは使えないから、オフラインでやった後に、オンラインで次実践って感じですね。だから新規技を覚えるためにもう一つずつ心がけですね。ちょっとしたことでもいいんですけど、エラシコを使うならエラシコを1試合の中で数回使う。で、それを繰り返していって、初めは意識的にやってたものを無意識に近いところまで持っていけるところまでやってました。で、走行しているうちに一応、リビラエリートとか、CF の11勝から13勝はいけたって感じですね。で、次
一応 FIFA22 始めた年の作品に関しては16勝がマックスだったと思います、確か。で次にやったこととしては課金でやってたんですけど、初めこれ切りないなってなったんですよね。今ほどそんなにプロモパックがすごいわけじゃなかったんですけど、ジャンデアとかが最高か、ジャンデアアルティメットが最高の中でやってて、正直このまま課金してたらいくら金あっても足りんわってなってで転売を覚えました、次。はい。で課金は全くしないわけじゃなくて、課金をちょっとしてでもそのベースコインのベースだけ作っておいて、その元手に、転売をやるって感じですね。で転売に関しては 1,2 ヶ月である程度覚えていって、1作品目で一応トイレ収入6000万かなまでは行きました。トイレ収入6000万でほとんど途中もう Y の時には正直スカットフルで組めてました。はい。で立ち回り分からなくて放置しすぎて、これ海外でいう時なんですけど、試合できないから放置しすぎて1000万ぐらいマイナスになったんですけど、それもうすぐ転売取り戻してみたいなのやってっていう感じでした。でコインパックももちろんやってましたし、コインパックであの時はコインパックやっても元を取れるような時もあったんで Y が当たりやすかったっていうのもあったんですけど、でまず転売を覚えたって感じですね。もちろんお金に余裕あれば課金で回せばいいんですけど、やっぱりウイイレとかと違って選手を買って売ってっていうのができるのがすごいいいところでもあるので、一回獲得したからといってそれが最後までいくわけじゃないんで、それさえ獲得してまたコインに戻して、その新しい環境での強い選手を取れるってことで、転売を覚えました。これ2個目ですね。はい。だから別にここに関しては無課金ですとか、無課金どうやって買っていったらいいんですかってあるんですけど、無課金な無課金で別に転売ねやってる方もいますし、普通に配信とかでもやってる方いるんでできるんですよ。はい。でやっぱりウイイレとかと違ってめちゃめちゃそのウイイレ出すのは申し訳ないですけど、やっぱり報酬もいいですし、今とかめちゃくちゃいいですよね。アルティメット課金とかもらえたりとか、チャンピオンファイナルでの報酬もあるし、デビュー代報酬もあるし、そういった面で言っても報酬がいいんで、勝てればどんどん報酬良くなるんですよ。このゲームのいいところなんですけど、勝てればいいのもらえる。で自分自身がすごい負けず嫌いなんで、そこもモチベになって次に報酬を上げたいってなったんですよね。はい。メンバーを強くしないと勝てないなっていう考えから次に報酬を上げたい。だから CF に勝てるようにならないといけないってなって、でやっぱり自分の足りないところですね。13勝とかでよく止まってたところで何が足りないんかなっていうので、まず経験が全然足りなかったんですよね。ある一定レベル、その11勝か13勝までいくんですけど、やっぱり自分よりレベルの高い人と当たった時にもうボコボコにされることがやっぱ多くて、そこが欠点だなというので、ただ自分的にやっぱり周りにずっとウイイレから来たんで知ってる人がいる、そこまで多いわけでもなかった、筆間もできるわけでもなく、もう何やったかっていうと、これは今でも誰でもできるんですけど、ライブ配信ですね。もう強い人のライブ配信をひたすら見る。はい。でやっぱり見ててもすごい分かんないこともあるんですけど、どうやってボード取ってるかとか、どうやって、守備してるとか、で得点パターンどうやってるとか、でトリガーランとかも含めて、トリガーランワンツーも含めてどういうタイミングでムービングかけてるか、走らしてるからボード取るとかも含めてめっちゃ見ました。はい。もう強い、その時の強い人ばっかりよ。これに関しては今でもやってます。はい。FIFA23 でも FC24 でもやってます。自分が配信してない時とか、自分が全然勝てないなとか、うまくいかなくなったなって思った時は他の人の配信見てます。はい。コメントする時もあるし、基本的にコメントせずに見てることも多いので、めっちゃ見て、こうやったらいいんだみたいな感じで、はい。
なんかそれがまあ癖になってるんで、前から見てたっていうのもあったから癖になってるんで、あんまり苦にならなかったんですよね。でまあ見て、例えばその日にゲームできるとか次の日にできるんだったら、その見たことをすぐにやる、真似してみる、すぐにその完璧な真似できないと思うんで、とりあえず真似してみて、使えるものはそのまま自分のものにしてしまうって感じです。でそれをやっていくことによってやっぱ増えることめちゃくちゃ増えるのとがでかいです、やっぱり。でこれも結構配信中は言ってるんですけど、やっぱり知らないと攻撃できないし守れないので、相手が知らなそうなことを覚えるっていうのも重要かなと思います。自分で言ったらマニュアルパスとかトリガーランとかですね、トリガーランワンツーとかで相手の視野をわざとずらして出すとかで、得点パターンを、このゲームの仕様を理解するってとこ、これも結構序盤に出してみるぐらい重要なところなんですけど、やっぱりめちゃくちゃ重要かなと思います。仕様をつかむっていうのは、はい、そこも重要かな。でやっぱり11勝から13勝いく人って攻撃できるんですよね。10勝以下の方はもっと攻撃を勉強した方がいいと思うんですけど、11勝から13勝は攻撃はある程度できるんですよ。コーチングでも動画見たんですけど、いろんな人のYouTube 企画でやった時に見て思ったんですけど、攻撃めちゃくちゃうまくて、ただそれも攻撃の幅をもっと広げたらもっと上いけるとかあるんですけど、もちろん守備が根本的にやっぱり悪い。自分もそうでした。点は取れるけど守れないっていうのがあって、でやっぱり攻撃、自分のこれ勝手な考えなんですけど、攻撃で例えばそのワンツーのやり方とかトリガーランとかで得点パターン覚えていくと、自然と相手がやってくる技を、先読みしてディフェンスでこう先についていったりできるんですよね。裏抜け対応とかも結構オフサイドトラップとか裏抜けとかも含めてですね、めちゃくちゃ重要で、結構FCS とかあとCF20 連勝とかも含めてですね、そのめちゃくちゃ強い者同士の対決とか、FCS とかも見てても多分気づかないぐらいだと思うんですけど、1個のプレーに対してディフェンスとか攻撃がすごい駆け引きしてるんですよね。例えば奥で走ってるから一旦カーツ向こうに合わせて警戒してるよって見せかけて、で裏に出させないとか、そういった駆け引きを多分初め多分無理なんですよ、ついていくのが。だから点差ボコボコにされるし、実際僕も勝てなかったんで、そういったのもあって、そこに勝てるようになっていくにはもう本当強い人とやるしかないんですよね。このゲームの悪いとこですけど、マッチングして ID 見れますよね。でやっぱり、その海外の人とか当たって今とかでピンが大きく跳ねる時とかは分かるんですけど、相手が強いからといってマッチング多分拒否してる人いると思うんですけど、もちろん報酬がその場で欲しいとかだったらいいと思うんですけど、いいって言っていいんか分からんけど、やっぱりそこでいかに上手い人と当たるかなと思うんで、逃げるのめっちゃもったいないと思います。はい、めちゃくちゃもったいない。で強い人とやらない限りはその実際体感しないとやっぱり分からないので、どんだけ強いのかっていうのとどんな技を使ってくるのか、やっぱいくら動画見てても体感してみないと分かんない部分があるんで、そこですね本当に。でFIFA23 でランク1行ったのもやっぱり FCS FIFA23 からあって参加しだしたりとか、そこでめちゃくちゃ強い人とやってみて通用する部分通用しない部分分かって、で相手に使われてとか、僕 FCS 基本的に見れなかったとしても絶対見るようにしてるんで、後からアーカイブとかでどんな技使ってるとか見て実際試してて、これも動画見るっていうのはさっき初めに戻るんですけど、で強い人の技を盗むっていうのを繰り返して、ただやっぱりそれでもランク1は23でいったんですけど、安定していかないんですよね。ランク3、やっぱりランク5で近辺の人は一旦攻撃と
守備のもっと強度を上げないといけないです。でランク3まで行くともうほんと紙一重だと思うんですよ。マッチング運とかもあればもうちょっとこの猛者との対決に多分勝てないとかなんで、もっと経験増やすとか攻撃パターン守備パターンもっと増やすとかになってくるんですけど、やっぱりその辺になってきた時に自分も本当にもうどうやってランク1上げていくんかなっていう時に、今回の FC24 に関しては、序盤にアジア大会があってアジア大会に参加して、あれが一番でかかったなと思うんですけど、もうアジア大会予選の週ってもうひたすら強い人としか当たんないです。もう20連勝当たり前の人のばっかり、もう本当にもうプロとかも含めてもうあそこがすごい強度上がったなと思いました。9分間試合ですし、もう攻撃守備含めてすごい練習になりました自分の中で。だからそういったのも含めて、FCS ですね。今だったら FCS、自分も FIFA23 で FCS 出たからこそランク1行ったと思ってるんで、あの時僕多分初参加でランク3で参加してるんで、マジで大会の重要さですね。もう自分が強くなりたいって意味で出るのはありだと思います。普通にもうプロ相手とかでも勝ったりするとあることあると思うんですよ。その人の強みもあるし、なんか逆に意外性なプレーだったりするんで、それはじゃあ逆に自分の武器にできるんで、すみませんこれめちゃくちゃ喋りメインになってますけど、めちゃくちゃ重要だと思います。 FCS とかで強い人と当たるとか、ディビライ CF で強い人と当たってもそのままやるとか、ディビライこれも結構コメントであるんですけど、ディビライエリートとかに上げたら強い人と当たって7勝できないから上げるのやめました。もう一生そのエリートで勝てないですよ本当にそんなことしてると。エリートにやっぱ慣れてきたら戦って強い人となれると自然的にレベル上がってますはい。ただなんかとりあえず試合してるだけやったらやっぱ上手くならなくて、それこそまた被るけど動画を見るとか、もう一つまたここで新しいことなんですけど、これも結構やってたんですけど、結構簡単に動画撮影でできるんですよ。コントローラーのところで左のボタンみたいなところを押したらこうやってクリップ取れるんで、直近のゲームプレイ保存とかやれば1試合ビデオ全体したら60分で直近30分したら30分撮れるんで、これを見返すんですよ。で自分がうまくいったシーンとか失点シーンも、直近15秒とか30秒とかでもいいんで保存して見返したらそれ自分のものになっていくんでめちゃくちゃ重要です。これもう僕がだから FCS とか他の人のライブ見てるのと一緒ですね。動画でちょっと巻き戻してみようかなとかと一緒で、もう本当に自分のプレーが何をしてるか、動画見てる人とかライブ見てる人の何のプレーが違うのかっていうのを自分で理解する。多分普通に試合しとっても絶対分かんないんで、なんで今の通ったとか思うかもしれないけど自分が守備ミスしてるとか、攻撃もなんでそれいけないのとか言うけど本当はそこでは言ったら取られる位置関係だったとか含めてですね、マジで自分の試合見返すのめちゃくちゃ大事です。本当これ重要。やってない人多いですけど、はい。ある一定レベルまでいってたらいいと思うんですけど、やっぱり、今とかも自分もしてますけど、本当に大事だと思います。で、これも共通点で CF ランク報酬差ありますよねとか、目標で14勝の、今回フェキルとかそうでしたよね。13勝しないともらえない。あれってどういうことなんですかってあるんですけど、あれに関しても、今作はゲットできなかった。もちろんこれもう大前提にあるのは、これもうここまで来て今更言うのはあれですけど、もういいんですと、別に負けていいんだよと、勝てなくてもいいっていう人はこの動画別に見なくていいと思いますはい。ただやっぱり勝ちたいだったら努力しないと勝てないです。普通に言ってるだけで上手くなるわけないので、どのスポーツも一緒だと思うんですけど、はい。もうスポーツ、自分もずっとサッカーやってきたっていうのもありますけど、絶対自分より上手い人もいるし、ほら何で上手くなってその人のことを見るとか、いろんなことしないと無理じゃないですか。経験するとか、強い相手と試合するとか、その時もやっぱ強い相手と試合して、全国大会目指すとかって感じだったんで、それがそのまま、この FC に落とし込んでるみたいな感じですけど、
口だけ言ってても上手くなるわけないやろっていうのが僕の思ってることです。これはもうスポーツっていうかどの世界でも一緒だと思います。仕事でも含めて仕事も含めてそう思ってるんで、本当に上手くなりたいんやったらそうやって努力して他の人の試合見るとかも含めてとか、自分のプレーが何が足りないとか見比べるとか、もう多分試合するのももちろん重要なんですよ。試合経験積まないといけないとも言ったけど、そもそも試合を見返す時間を作るのも大事だと思います。で、これもあると思うんですよ。そんなん見返す時間ないわという人もいると思います。いやいや、あんた週末チャンピオンファイナル20試合やってるんでしょと。チャンピオンファイナルを20試合やる時間ない人は確かにきついと思います。はい、リビライ7勝もやる時間ないんですと。チャンピオンファイナルもないんですと。もう2週間か3週間に1回ぐらいしかできない。だったらまだ分かります。毎週やってるんでしょと。もう1週飛ばせと。極端な話。もう一旦報酬飛ばしたらいいやんかと。自分のこの見返す時間作れるやんかって感じなんで、マジでそういうの大事だと思います。ただ本当に上手くなりたいんだったらですけど、もちろん試合でチャンピオンファイナル試合こなすのも大事ですけど、自分の見返す時間そもそもないっていうんだったら、そういうのをわざと作るのも大事だと思います。本当にこれめちゃくちゃ大事です。なかなか伝わりにくいと思うんですけど、そもそも自分のプレーが理解できてない人、これもコーチング動画とか撮った時とか、あとやっぱり会話してとかですね、第三人者に見てもらうこともめっちゃ重要なんですよ。だからコーチング企画あったら募集するとかも一つになってくるんですけど、今の環境とかだったら自分もやってましたし、他の人もやってますし、第三人者に見てもらうって結構重要で、やっぱりめっちゃ課題あるんですよ。なんでここでこのプレーするのみたいな、やっぱ見ててもあるんで、それを指摘してもらえれば、そんなことなってたっていう。で実際やっぱりランク5とかの方募集かけたんですけど、ありがたいことにランク4とかランク3行ったりとか、リビライもレート900とか900後半行ってたりとか、もともとレート600とか11勝とか13勝やった人がそのちょっとした気づきで、これもだから試合見返してるからなんですよね。試合見返して伝えて、それもその人も多分コーチング動画なんで見返さないといけないんで、自然的に見返して、で他の人に言われたことを気にしてみたら、本当だってなって、それを修正したらそうなるんで、もう本当ちょっとしたことなんですよね、本当に。でそれの積み重ねでどんどんできるようなことが増えれば、普通に自分がコーチング動画相手した人とかに普通に負けたりもするんで、今とかリビライ当たってもありがたいことですけど、本当にいい結果につながってるんで、本当そういった面で言っても大事かなと思います。ちょっとバーって喋っちゃいましたけど、メンタル的な部分もちろん、あとメンタルかな。あと動画見るって言ったのも、海外の僕見たりしてます。それこそカスタム、最近とか海外の真似してみたとか動画出してますけど、海外の人のカスタムを真似するとか、やっぱり日本国内とかだと出してる人が一緒だったりするんで、カスタムも真似するじゃないですか。全く同じ真似しなくていいんですよ。とりあえず初めは真似してやってみて、絶対合う合わないあるんで、例えば幅とか高さとか侵入とか、辺ちょっとずついじるんですよ、わざと。これリビライとかでも試せると思うんで、プレーオフとかでも自分のカスタム戦術のその理解度を深めるっていうのも重要だと思います。このカスタムだったらこの選手位置関係にいてとかいうのも含めて学ぶのも重要かなと思います。はい。あと、あれですね。おすすめケミは何ですかっていう質問もいいんですけど、あれも一つのきっかけとしてやるのはめちゃくちゃいいとは思うんですけど、やっぱり自分で試すのが一番いいと思います。やってて一通り試したけど分かんないというんだったら分かるんですけど、やっぱり初っ端からどれがいいですか、多分得意プレーが僕とやっぱ違うと思うんで、自分が何がいいのかと、例えばセンターバックとかね、もうほぼシャドウだと思うんですけど、中盤とかだったら、シャドウハンターとかアンカー、フォワードフィニッシャーとか今作いろいろあると思うんですけど、それによってボディタイプも違うし、ボディタイプじゃない、長いとか控えめとか変わるし、いろんなとこちゃいますよね。ボディタイプは一緒です。すみません。
だからそういった部分も何が自分に合ってるのかとか、ケインとかでも控えめとか長いになったりするし、だからそれも試した方がいいと思います。はい。試してどれとどれで悩んでるんですけど、どっちがいいですかとかになるレベルに持っていくのも重要かなと思います。はい。で、どれ使っても勝てないんですよねじゃなくて、ここもちょっともちろん聞くのは大事だと思うんですけど、やっぱりどの選手強いですかでもどのプレーが得意か分かんないじゃないですか。ただそれはそのまま鵜呑みにするんですけど、プレーのことは鵜呑みにされないとかっていうのも多いと思うんで、そもそも僕とやっぱプレースタイル違うのに僕の意見はそのままでいいのかっていう、一意見として聞くのが大事だと思うんで、僕もそういう風にしてますけど、動画見るのとかでもやっぱり自分のプレースタイルに似てる人とか、例えば、これも極端な話なんですけど、自分とかけ離れた方の試合って、見て学ぶっていうのもあるんですけど、あまり見ないことの方が多いかなと思うんですよね。やっぱりそういった面で言っても、やっぱり、自分の特徴を出すじゃないけど、そういうのも大事かなと思います。ちょっとね、雑談が長すぎたんで、一旦ここで切ろうかなと思うんですけど、試合をバーって喋ってもいいんですけど、やっぱり試合しながらとですね、ちょっとなんか漏れたりとかもするし、一旦このねカスタム画面でひたすら喋ってましたけど、自分がやってきたことですね、本当にやってきたことこれになります。 FCS とかアジア大会参加とかで、今作に関しては自分も結果出せてるかって言われると、FCS ベスト16が、5回参加して3回がベスト16までは残ったのかな。グループリーグ突破までは来てるんで、PK で負けたりとかしてるんで、その先ですね、まだいけてないですけど、一応 CF20 連勝はもう何回もしてますし、CF ランクはもう取れてますし、やっぱりその強度が上がったのに関しては、一応23に関しては1回しかいけなかったのが、今作はもう何回も行ってるんで、そういった部分で言っても強度が上がったってなってくるんで、やっぱり大会は大事だったかなと思います。はい。ということで以上になります。もうちょっとバーッと喋ってまとまりないですけど、またなんかねまとまりあるように動画出そうかなと思うんで、ぜひまた見ていただけたらと思います。ということでチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた。今ですね、一応転売情報としてディスコードの方を運営してまして、入る条件としては、Twitch のサブスクですね。あとは、一応 YouTube のメンバーシップも復活しました。このどちらかを入っていただければ、ディスコードの招待送ります。で、リンクに関しては概要欄の方に貼ってますので、そちらから、お願いします。わからなければですね、僕の方の X に DM していただけたらと思います。で、登録後、僕の、X にまた、DM していただけたらそこから招待の方も送りますので、よければお願いします。これざっくりとした、紹介文ですね。こういうのを上げてますよっていう感じのです。その日、各毎朝、更新してます。で、あとはですね、これ以外にもリンク貼って、これ以外の選手っていうのも別でおすすめに出してたりもしてます。あとはですね、SBC であったりとか、過去作の TOTY についての、説明であったりとか、イベントですね。過去作で出てたイベントとか、こういう時期はこういうのは高いですよっていうのも紹介とかも、したりもしてます。で、あとはですね、他にも、リーク情報とかも、ちょっとここに画面映しちゃってないんですけど、リーク情報とかも、出したりとかっていうのも含めてやってます。はい。この下にアップグレとか、ブラックフライデーとかもいろいろ貼ってるんですけど、はい。で、自分の成功した案件とかも、その辺も載せてるんで、自分がやって転売とかも参考にしてもらえるかなと思ってます。はい。ですね、以前入ってた方とか知ってると思うんですけど、もともと転売情報とか質問系っていうのは全く一緒にしてたんですけど、質問のも結構数多くいただいているので、ちょっとサーバーを2つ分けました。今2つ運営でしてて、だから転売情報だけ欲しいって方は、こっちだけを通帳にして、もし質問の方で数が多くて、通知が多くすぎた間っていう方は、こっちは通知オフとかに分けるように2つに分けてて、こっちであれば、例えばプレイの質問であったりも OK ですし、スカットの共有とかですね、スカット相談とか、あと雑談、
も含めて、あとご質問は、市場転売とか、転売以外っていうのが、先ほど言ったプレイとかになってきます。こういうのもやってますので、転売以外のところも、質問できる環境にはしてます。初心者の方とかも含めてですね、ちょっと対応もずっとできるわけではないので、極力早く対応はしようとは思ってるんですけど、自分の空き時間とか、僕以外の方もお答えしていただいたりもしているので、よければ興味ある方はぜひ入ってみてはどうかなと思います。はい。